はい、どうも皆さんこんにちは、日本鉄道チャンネルです。早速ですが、始発のかもめ号に乗ってですね、急いで佐賀駅へと向かっていきたいと思います。今回の動画はですね、佐賀駅からスタートいたします。博多駅からはですね、5時55分発長崎行き特急かもめ1号にね乗っていきたいと思います。博多佐賀間の移動はですね、2枚切符を使うことで特急列車の方がね、普通列車よりも安くなってしまうというバグが発生してしまうのでね、結構乗り得な感じがいたしますね。ということで、博多駅から列車に揺られて30分、佐賀駅へと到着いたしました。朝の時間帯の下りかもめ号はですね、ほとんどが787系での運転です。ということで、佐賀駅からはですね、佐賀駅バスセンターへとね向かっていきたいなとも思います。佐賀駅バスセンターにはですね、有徳、市営、西鉄、昭和バスの計4社が乗り入れていますね。基本的にはですね、一般路線バスが発着するターミナルとなっておりますが、西鉄の一部のバスに関してはですね、高速道経由が運行されているといったような感じでございます。ちなみに今回乗るバスはですね、若楠号ノンストップ福岡天神行きでございます。西鉄高速バスの時刻表を見ていきたいと思います。青い丸でマーキングがされた発車時刻表の一部分がございますね。どうやらこの3本に限ってですね、ノンストップ便として運行がされているそうです。今回はですね、これに乗っていきたいと思います。ノンストップ便を紹介するその前に、若楠号のいわゆる確定便もですね、少しばかり触れていきたいなとも思います。圧倒的多数派でもある若楠号の確定便はですね、乗車専用バス停を除くと、高速神崎、高速中原、高速鳥栖鴻江、高速木山、終点西鉄天神高速バスターミナルの順に停車するようですね。ノンストップ便においてはですね、このうちいくつか通過する停留所があるそうなのでね、そちらについてはですね、動画の中盤にてね、喋っていきたいなとも思います。ということでね、切符も購入し、ノンストップ若楠号の車内へと乗り込んでいきたいと思います。ちなみにですね、ノンストップ若楠号はですね、2020年1月14日のダイヤ改正にてね、復活したといったような形になるそうです。ちなみにこのノンストップ便はですね、平日のみの運行となりますのでご注意ください。運行時間帯もですね、かなり限られているようで、上り西鉄天神高速バスターミナル行きは第2合同庁舎6時36分、6時56分、7時16分始発の3本しかないそうです。逆に下り佐賀第2合同庁舎行きは西鉄天神高速バスターミナル17時13分、18時13分、19時13分始発便の合計3本の便しかないそうですね。ちなみに車内は 2+2列の4列シート、真ん中には補助席もございます。要は近距離仕様のねスペックのバスとなっておりました。西鉄の高速バス、かれこれ1ヶ月ぶりに乗りましたけれどもね、網棚に挟まってあるパンフレットというものが非常に賑やかでございますね。ということで、ここからは確定便とノンストップ便における佐賀市内の乗車専用バス停の違いというものを紹介していきたいと思います。確定便はですね、佐賀駅バスセンターを出発した後、商業校門前、市文化会館前、総合体育館前、館橋、高木瀬公民館前、アルタ、高木瀬線前、合志館高校前、高速金龍順に停車いたしますが、ノンストップ便に関してはですね、佐賀駅バスセンターを出発した後の次のバス停は合志館高校前、要は商業校門前からアルタ高木瀬店前までの合計6つのバス停を通過することになりますね。加えてノンストップ便はですね、高速金龍から先、高速神崎、高速中原、高速鳥栖鴻江を通過。ノンストップ便は確定便が停車するであろう15個のバス停のうちたったの6つしか停車しないという速達っぷり。しかしですね、所要時間というものは確定便とそれほど変わりはありません。定刻通りで運行がされた場合はだいたい6分ぐらいね所要時間が変わってくるそうですが、運行時間帯も相まってノンストップ便が運行される時間帯はですね、バスは遅れがちになるという傾向があるようです。なので若楠号を日常的に使っている人にとってはですね、それほど早くは感じないのかもしれません。ということでね、確定便とノンストップ便の違いというものはこれぐらいでしょうかね。これより先、このバスは佐賀大和インターより長崎自動車道へと入ります。このバスは鳥栖ジャンクションまで長崎自動車道を走行し、鳥栖ジャンクションからは太宰府インターまで九州自動車道を走行、太宰府インターから福岡都市高速に乗り入れ、天神北ランプへと至り、終点の西鉄天神高速バスターミナルへ到着するといったような流れでございます。ここからはですね、以前の動画で触れなかった若楠号の運賃制度というものを紹介していきたいと思います。
平成12年まではですね、若草号は1250円の運賃を取っておりました。18年前のレートで換算してみると結構割高な交通手段だったということが言えますね。しかし西鉄高速バス管轄下で行われた1000円高速バスの一環で運賃は1000円へと一旦値下げがされましたが、増税などの影響で現在は1050円の運賃となっております。18年前の運賃より200円も安くなっている現在の運賃制度というものはかなり驚くべきことなのかもしれませんね。しかし車両スペックというものは値段相応のものへとコストダウンが図られているそうです。今でもたくさん見ることができる B 高と呼ばれる廉価版高速バスも、西鉄高速バスが誕生しなければこのように出てくることはなかったのかもしれませんね。ということで鳥栖ジャンクションより九州自動車道へと入っていきます。ちなみにですね、 B 高が導入される前は S 高と呼ばれる種類のね、近距離高速バスがいたそうですが、現在はですね1両たりとも残っていないそうです。 S 高の中距離車というものはまだちょっとばかりね、教習車として余生を過ごしているといったような感じでございますが、完全に見られなくなるのは時間の問題かなといったような感じでございますね。ということでバスは間もなく高速木山に停車いたします。高速木山バス停はですね、パーク&ライドまたは乗り換えのお客様の利用を想定して作られたバス停となっているそうですね。例えば佐賀から熊本まで高速バスだけで行きたいという場合は、佐賀からバスに乗って高速木山で降りて、高速木山からは日の国号に乗り換えて熊本まで行けばいいですしね。天神博多で乗り換えるのと高速木山で乗り換えるのとではロスしてしまう時間がだいたい1時間ぐらい変わってきます。そのため一部のお客さんにとってはですね、高速木山バス停は非常にありがたいバス停となってくるでしょうね。ということで高速木山バス停を出発、次は終点の西鉄天神高速バスターミナルです。太宰府インターからはですね、福岡都市高速へと乗り入れていきます。朝の時間帯の都市高速はかなり混んでいるのかなともね思っていたんですけれども、実際のところはそれほど混んでいませんでしたね。どちらかというと休日のデイタイムの方が混雑しているかもしれないなといったような感じでございましたね。追記となりますが、高速木山バス停で乗り換えを行った場合はですね、乗り継ぎ先のバスに割引運賃で乗車することができるそうです。ということでバスはあっという間に福岡市内へと入りました。まもなく天神北ランプより都市高速を降ります。それにしても都市高速の交通量の少なさには驚かされましたね。もしかすると通勤ラッシュというものはこの時間帯すでに終わっているのかもしれませんね。現時刻は午前8時20分です。都市高速も降りて天神地区へとやってきました。平日朝の天神はですね、すれ違うバスの本数が桁違いに多いですね。画面左上にカウンターを設けておりますのでご参考までに。西鉄における一般路線バスの中には平日朝しか運行されていない珍しい系統というものも存在いたしますのでね、泊まりがけで福岡市内へとやってきた場合は乗ってみるのもいいかもしれませんね。しかしですね、平日朝の時間帯ということもあって多少なりとも混雑が予想されますので、もし乗られる場合は始発のバス停から乗られた方がいいかもしれませんね。交通量が多い割には天神北から天神南までかなりスムーズに移動ができているなぁとね感じております。新川橋交差点より渡辺通りを逸脱、ここからはですね、西鉄天神高速バスターミナルへつながる専用道路へとね乗り入れていきます。ちなみにですね、天神エリアを走行している時はほぼほぼノーカットでね動画を回しておりましたが、左上に映っております字幕を見てみますと、なんと1分弱の間になんと16台ものバスとすれ違ったそうですね。単純計算だとだいたい 3,4 秒に1本バスとすれ違うといったようなね感覚ですね。ということでね、西鉄天神高速バスターミナルへと到着いたしました。ということで今回の動画はこれにて終わります。ご視聴ありがとうございました。ちょっとだけねおまけコーナーがございますので、ぜひともご覧ください。西鉄高速バスから西鉄タクシーへの乗り継ぎ割引というものがかつてはございましたが、現在とうとう廃止となってしまったようです。どういうものかと言いますとね、高速バスからタクシーへと乗り継いだ場合50円ね曲げてくれるというサービスだったようですが、2020年1月31日をもってね廃止となってしまいましたね。私も使ってみたかったんですけれどもね、乗り継ぎ割引券を誰からもらえばいいかといったことがですね残念ながらわからなかったのでね、まあ残念なところでございますね。乗り継ぎ券だけもらってね自宅に保管するっていうのもねやってみたかったんですけれども、まあ終わったことを今更言うのもしょうがない。ということでね、今回の動画はこれにて終わります。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もぜひともよろしくお願いいたします。右にあるアイコンよりチャンネル登録ができます。またのお越しをお待ちいたしております。